到着の電車は難波方面天王寺行きです。The train on platform 1 is bound for Tennoji via Namba. この車両はまだ JR の高速リーチですね。神戸出身なんですよ、本日。川崎車両です。なので、新しい方ではないですね。でも、Wi-Fi 飛んでるんだね。ならいいじゃないですか、これ。すごいな、3万機やっぱり。そうデザインがね、見てね、やっぱ変わってきてる。多分、おお、すげえ。すげえ。すごいな。青はカメラのところあんたまたや今入ってきたよ。あんたまたや1200円ある待って
や、もうこれあれあれ、これ噂のさ、あれでですよ。3時3時3は3隻が両面組み込んで走る。わあ、かっこいい。今電車が来ました。で、これ電車が来て、ドア開きます。すぐこれ多分、27分やったかな。だからもうすぐ出ると俺は思うんですけど、まあ実際のところは、多分これ、水面、はい、で、これで、特急丼切り替わって、どう来るんやろな、なんか、でも普通に、早い、やっぱ40秒。折り返し早いですね、やっぱり。これ結構折り返しが早いんですね、やっぱりね。こんな感じで、めちゃくちゃ早いんですよ、折り返しが。で、LED、まあ、こんな感じで、折り返し。でも結構早いですよ、本当に。折り返しの便なんで。早っ。1分で、ほんとたったの1分でこれ、全部終わっちゃったってことです。すごいですね。この、当然さ、早いな。たったの1分やね、これ。ほんまに早い。あったよな、ほんと早いな。早っ。おお、早い。全然似てるだろうな。うわー、どうもだね。バイバイ。そして帰ってきました。